こんにちは。 JR 国分寺駅南口にあります額縁と洋画材料専門店次男画房2代目店主の長谷川です。いつも頭に手ぬぐい巻いております。今日はですね、これから、P80 サイズのキャンバスをお貼りしようと思うんですけども、お客様のご注文分なんですけどね。で、お貼りするキャンバスなんですけども、今日は油彩とかね、油絵とかアクリル用じゃなくて、珍しく水彩用のキャンバスをこれからお貼りしようと思います。水彩用のね、最近はね、大きいサイズ対策書かれるお客様も多いんですけども、まあ85ぐらいになるとね、だいたい一般的なのは木製パネルに水張りして書かれるようなことが多いんかと思うんですけども、水彩用キャンバスっていうのがね、あるんですよ。ね、キャンバスに書くのだと、なんとなくイメージで油絵とかね、アクリル画っていう、イメージあると思うんですけども、水彩用キャンバスっていうのもあります。で、こちらは当店ですと、大体受注で、ご注文いただいてからご用意させていただく形になるんですけども、もちろんちょっと紙に書くのとは感じがね、作品の感じもちょっと若干違うと思いますけども、大きい作品をね、水彩で書きたいというお客様、水彩キャンバスという手で、書くという手もございますので、ご検討されてみてはいかがでしょうか。お問い合わせお待ちしております。画材と額縁のお店、次男画房の長谷川でした。ありがとうございました。これから頑張って貼ります。